測定している電気信号計測室、トロリ線の摩耗具合や信号設備の状態を確認します。ドクターイエローで検査測定されたデータはメンテナンスを行う箇所へと送られます。最終列車が出発しました。深夜の線路、始発列車までのわずかな時間に線路の保守作業が行われます。レールの枕木を支える石、バラストを交換するのは専用の車両、同床交換用保守用車。先端に取り付けられた掘削カッターを線路の下へと潜り込ませます。古いバラストを車内に書き込みながら同時に新しいバラストを線路へとばらまいていくのです。バラストは長い年月とともに角が取れて丸くなるため定期的に保守作業が行われます。一晩でおよそ線路75メートルにわたってバラストを交換します。新しいバラストを積んだ車両が連結されており、その全長はおよそ170メートルにも及びます。線路にばらまかれた新しいバラストを何度も突き固めます。新幹線が通過しても線路が沈み込まないようにするための重要な作業です。マルチプルタイタンパーの後に続くのがバラスト整理車。線路上のバラストを均等に鳴らします。最後に現れるのが同床安定作業車と呼ばれる車両。線路に高速の振動を加えて石の隙間を埋めます。線路を安定させ新幹線が安全に走行できるようにしています。バラスト交換のために開発されたさまざまな保守用車が効率的に作業を進めていきます。保守用車、線路を走行しながらレールの表面を削ります。こちらの画面に終了書という症状が表示されます。こちらは画面のみとなっておりますので、もし記念に残される場合はお写真か何かでお撮りいただきますようお願いいたします。それではコースを選んでいただいて操作のご案内を聞いてからスタートとなります。はい、見習い編でいいです。はい、では黄色のところをタッチしてください。操作のご案内が流れますのでお聞きください。ありがとうございます。これから N700 系新幹線の運転体験を始めます。それでは運転を始める前に操作方法を覚えましょう。前にある運転席は東海道山陽新幹線で活躍する N700 系新幹線の運転席です。それでは新幹線を走らせるために大切な3つのハンドルと3つのモニターについて説明します。まず一番右の小さなハンドルは逆転ハンドルといって走るときは常に前に倒します。隣にある大きなハンドルは主ハンドルといって手前に引くと新幹線が走り始めます。一番左のハンドルはブレーキハンドルといって回すとブレーキがかかり新幹線が止まります。次にモニターの説明をします。左側についているモニターは新幹線の運転する速度を決める ATC 信号や運転速度などを表示します。その隣の2つのモニターは運転士が時刻表通りに運転する支援を行ったり車両の状態を表示します。運転士はこれらのハンドル操作。ただいまお客様が乗り降りしております。
お客様が乗り終わって扉が閉まりますと、閉じ目と書かれたところですね、モニター横の閉じ目が光ります。こちらが光りましたら運転を開始いたします。それではただいま光りました。まずブレーキのハンドルを手前にグッと回してください。それでは主ハンドル3つ目か4つ目まで上げてください。それではただいま東京駅を出発いたしました。こちらの新幹線、静岡駅を通過して名古屋駅に到着の予定でございます。また前のモニターについて補足させていただきます。左のモニター、緑色の丸の中の数字、こちらは制限速度を表しております。またオレンジ色の数字、こちらが現在の速度を表示しております。このオレンジの数字が緑色の数字を超えないように走行をお願いいたします。それでは間もなく右側東京タワーが見えてまいります。それではただいま制限速度270キロに変わりました。主ハンドルを一番手前まで引いてください。止まるまで引いていただいて大丈夫です。ちなみにこちらの主ハンドル13段階までございまして、右側のモニターですね、ノッチと書かれている一番上の部分 P の13と書かれておりますが、このノッチの横の数字が主ハンドルの段階を表しておりますので、またご確認ください。またもう間もなく向かい側を新幹線が通過するんですが、通過の際にぜひお足元、右足の下にあるペダルを踏んでみてください。お足元に警笛ペダルがありまして、通常ですと危険を知らせるときに鳴らしております。今回のこちらのコースですとそういった危険な場面ございませんので、記念に何回か鳴らしてみてください。また真ん中のモニターのグラフについて少しご紹介します。グラフのこちらのオレンジの線が制限速度ですね。水色のどんどん上に上がっている線、こちらが現在の速度を表示しております。スピード調節なんですけれども、真ん中の主ハンドルを使って調節を行ってください。こちらの主ハンドルを手前に引いていただきますと加速します。反対に奥に倒していただきますと減速いたします。それでは今上り坂を上っているんですが、この少し先に進むと下り坂に入ります。下り坂になると自然とスピードが上がっていきまして、制限速度を超えてしまうそれではこちらの長いトンネルを抜けますと右側に富士山が見えてまいります。ただいま右側富士山が見えてまいりました。向かい側新幹線が通過いたします。それではもう間もなく静岡駅を通過いたします。ブレーキなんですが、こちらの前のモニターオレンジ色の数字が30キロになりましたら自動ブレーキから手動ブレーキに切り替わります。ですのでオレンジの数字が30になりましたら、このブレーキのハンドルを少しずつ奥に回して止めてみてください。それではまもなく名古屋駅に到着いたします。また停止位置が決まっておりまして、またご案内が入りますのでお待ちください。ブレーキまだそのままで大丈夫です。まもなく名古屋駅に到着します。それでは停止位置についてご案内いたします。前の大きな画面をご覧くださいませ。チカチカと光る点滅が見えてきます。まだ大丈夫ですよ。まだもう一つ戻しておいてください。光って見える標識が停止位置。光っているところが停止位置です。それでは光っている部分が前のスクリーン左端に来るように止めていただいております。で
それではブレーキをかけていってください。停止位置に停めましょう。もし途中で止まってしまいそうになりましたら、一度運転という位置まで戻してください。少し止まってしまいそうですので、運転までぐっと戻してください。全部戻してください。一旦全部戻していただいて、まだ20秒近くお時間がありますので、少しゆっくりこのまま走ってください。それではブレーキを少しずつかけてください。